はい、どうもさよです。今日はですね、千葉県の南房総市に来てるんですけども、2日間ね、狩猟の見学をしてたんですけども、結局何も取れずということで、せっかくね、ここまで来たんで、千葉の海鮮でも楽しもうかなと思いまして、今日はですね、潮風王国に来ております。千葉県の南房総はですね、結構クジラが有名で、クジラとか売ってるんじゃないかなって思うんですけど、何か買ってね、そして家帰ってね、さばいて食べていきましょう。結構しっかりしてるし、水槽もあるんだよね。結構しっかりしてるな。もう夜光貝あるよ。夜光貝大きめのサイズですね。これは特大ではないけど、でもこれアワビバカクソでかいぞ。拳これですよ。普通アワビってこのサイズやん。何これ、俺の手じゃ無理なぐらいでかいわ。さすがにこんなでかいもん触ったらあかんな。魚おらんな。里アワビって黒、そう黒アワビだ。このめっちゃでかいのもこの辺で取れるボッシュさん。この緑のが養殖なんですっけ。そう。今日は貝パーティーしよう。じゃあこの大きいやつ一つと、うわでかっ。みんなくっついてる。ちょっと待ってね。みんな巻き込んじゃって。うわでかいなこれ。僕よく築地とか行ったりするんですけど、築地だったら1万8000円ぐらいするような。もっとするでしょ。もっとするかな、3万ぐらいするかな。めっちゃでかいよこれ。これ 700g ぐらいですか。550。でもエゾのアワビも食べ比べてみたいんで、養殖の黒アワビとエゾアワビを一つ。養殖の黒アワビは黒くないよ。養殖はみんな緑色が、こっちは緑ないでしょ。これ黒アワビじゃないですもん。エゾですもんね。エゾはでも黒だよ。エゾも黒いんですか。そう、黒アワビだからエゾも。これ知らなかったんですけど、エゾアワビは黒アワビの北方系亜種で、黒アワビより小ぶりなのが特徴みたいです。あとハマグリ4つください。これめちゃくちゃでかいぞ。でかいよ。こんなん潮干狩り取れたらもう大興奮やん。あと千葉はね、クジラが有名なんですよ。プチクジラっていうほぼイルカみたいな見た目のクジラが上がってて、これクジラですね。このクジラのタレっていうのが房州の名産ですよね。クジラの干物の塩漬けみたいな。醤油も入ってたかな。すみません、3人入れますか。じゃあみんな山登り頑張ったからうまいもん食いましょうよ。なめろうの握りなんてあるんだ。俺さんが焼き食べたことないんだよな。このどうでもいいか何なんすかって聞いたら、イカの胴が出てくるらしいです。ダジャレでした。多分相当な親父が食ってるんですよ。マグロジャーキーもね、なんかダジャレがあった方が面白かったかもしれない。なんかいやー、今日もいい仕事しましたね。こちらなめろうですね。This dish's name is namero, Japanese food. And it is main strawberry and ginger and green onion and miso. Miso, do you know? Miso and soy sauce. Very good. でこの器はアワビですね。エゾアワビなのか黒アワビなのかもう分かりませんけど。うまいっすよね。生姜とネギが最高っすね。生姜も入ってますねこれ。これ米にも合うやつや。確かに米にのせてもう書き込みたいですね。めちゃくちゃ量多いですね。びっくりした。はい、というわけで戻ってまいりました。今回はですね、黒アワビとエゾアワビとハマグリっていう食材ですね。久しぶりのアワビですね。記憶に新しいので言うと、ニュージーランドでね取った真っ黒いパウアーっていうねアワビが記憶に新しいんですけども、そういえばアワビってなんやねんって思って、で調べてみたらですね、ミミガイ科に属する大型の貝の総称ということで、日本ではですね、エゾアワビ、黒アワビ、そしてマダカアワビ、メカイアワビ、こちらの4種類のことをアワビって呼ぶんだぜっていう風に書いてありました。俺はやっぱ思うわけですよ。何センチからなんとか、トコブシとアワビって何が違うん、生態的にどこまで違うんとか、どのぐらい種的に違うんやろうと思って見たんですよ。いろんな分類の仕方ありますけど、メジャーなのだと貝門項目科属種っていう風にね分類されてるんですけども、人間でいうと動物界、脊椎動物門、哺乳綱、霊長目、ヒト科、ホモ属、サピエンス種っていう分類になっていくんですよ。
エゾアワビとトコブシに関してはカリオティス属の中のエゾアワビっていう種類が決まるんですけど、これ何が言いたいかっていうと、人とチンパンジーってめちゃめちゃ近いよねってよう言われてるじゃないですか。チンパンジーは人かパン族やねん。ホモ族じゃないんよ。トコブシとエゾアワビは族まで一緒なんよ。めっちゃ近いやんと。それを声を大にして言いたくて今30分ぐらい調べてました。これはねもうイルカとクジラとかでも起きてて、イルカとクジラって何がちゃうんって言ったら結構種類違うのもいるんですけど、どこがクジラとイルカの境界線なんとかあるんですけど、4メートルより小さいやつはイルカと呼びましょうみたいな、実は適当だったりするんですよ。はい、そんなアワビでございますが、世界に70種いるらしいですね。早速観察していきましょう。はい、こちらが黒アワビですね。これめちゃくちゃ大きいですよ。 600g ありました。俺の手若干ちっちゃいんですけどにしてもでかいですよね。なかなかこのサイズ市場で見ることないですね。でこれも同様に黒アワビでこちらがエゾアワビですね。市場のおばちゃんに見分け方教えてもらったんですけど、エゾアワビの方がね殻がね細長いみたいなんですよ。なんでおそらくねこっちがエゾアワビですね。こっち丸っこいですもんね、多分です。で黒アワビもエゾアワビもですね、大きくなるにつれてこの身が黒くなっていくらしくて、大きくなってくるといつも見てる人でも見分けが難しいぐらいっていう風にねおっしゃってましたね。でこの表側がねちょっと面白いんですけども、この特大黒アワビがですね真っ黒じゃないですか。でこの小黒アワビが青色で、こっちも青色、この小さい2つが青色をしてるじゃないですか。アワビはですね食べるものによって殻の色が変わってくるんですけども、天然物はですねこういう茶色系の海藻を食べてることが多くこういう色をしてまして、養殖物はですね何をあげてるか分かりませんが、とにかくね殻がこんな感じでね青いのが特徴的なんですよ。大学生の時にですね違いを巻くところを見せていただいたことがあるんですけども、養殖時代にここら辺が形成されてだんだん大きくなっていくんですけども、違いはねもちろんここがちっちゃくてもともと青いんですけども、天然になってもここだけね青く成長していくんですね。こんな感じで天然か養殖か見分けるのはめちゃめちゃ簡単なんですけども、エゾアワビか黒アワビかで見分けるのはね非常に難しいんですよ。言ったらイシシとノシシ見分けるぐらいむずいよな。お母さん的にはどう？多分誰もわかんないと思うけど、ザッピーナッツがどっちかっていうのを見分けるとか。ザ・ピーナッツ、何年前ぐらいの話？お母さんが生まれた頃かちょっと前とかでかな。じゃあ80年前か。いやにしてもこれめちゃくちゃでかいよね。ダメだ、俺の顔がでかすぎてあんまりでかさが伝わらない。このサイズ感おかしいでしょ。めっちゃでかいよ。今日はですねアワビを使いまして肝バター醤油炒め、そしてアヒージョ、そしてハマグリを使いましてお吸い物、こちら3品を作っていきます。それでは早速さばいていきましょう。さてでは巨大なアワビを剥いていきましょうか。ここ穴があるんですけども、ここはですね排泄物を出したり精子だったり卵を出したり、あとはですね呼吸のために水の循環に使ってるようですね。ではここからめくりますと、この白いとこ貝柱ですね、貝柱があるんで貝柱を切っていきましょう。肝が非常に邪魔な位置にあるな。ちょっと外すのに手こずりましたが取れましたね。はい、そしたら肝もね取っていきましょう。そうか、これエラの下から包丁入れるんだったか。こっからだな、この下に包丁入れるんでした。おお、すごい真緑。これメスですね。オスだと白いんですけどこれ緑なんでメスですね。アワビの内壁はですねこんな感じで真珠層が露出してますんでめちゃめちゃ綺麗で、現地では皿にも使われてたんですけども、これをしっかり削り取って磨いて装飾品にしたりとか、あとは螺鈿っていう日本のね伝統的な工芸品にしたりとか、いろいろと装飾品としても使えるんですよ。こいつだけ生きてるぞ。ちっちゃい方が生きがいいんだね。はい、取れました。2回目ともなると上達してきますね。これもメスですね。で内臓を外していきましょう。よし、これ素手でいけないかな。こんだけちっちゃかったら素手でいける気がする。包丁など使わずに。いけるわ。取れました。素手でいけるんかい。はい、そしたらですねアワビのぬめりを落としていきましょう。お母さんちょっとここ持っといて。はい。はい、ありがとう。
結構柔らかいな黒アワビ。パワーより柔らかいぞ。やばい、ちょっとこれ強すぎるかも。これでぬめりを落としていきます。なんか中華料理だとこのアワビを乾燥させてもう一回煮戻して食べるじゃないですか。何度もね俺はね煮アワビを中華料理に行った時に食べてみようと思ったことがあるんだけど、あまりにも高すぎる。あれは俺煮アワビに対して5万とか払いたくないって思ってしまう。あれ美味しいんかな、気になるんだよな。でもこんだけ交通費だけかかって何も取れないのが続くと我々もお財布が厳しくなってきますね。2往復で取れ高ゼロはちょっと辛いね。来週北海道ですから、北海道で取れんかったらもうちょっと泣いちゃうね。よし、画角を変えました。これなら一人でできます。このぬめりを取ることで生臭さをね緩和することができますから。なんかアワビはですね他にもですね塩でぬめりを取ったりもできるんですけども、アワビはね塩でぬめりを取ると塩の味が入りすぎちゃったりとか、あと身が硬くなってしまったりとか結構味が落ちるみたいなんで、こうやってたわしとかで落とす方がより美味しく食べれるようですね。こいつどんな味なんやろうな。刺身で食ってみよう。アワビの刺身です。そしてここにマサルの黒糖醤油ですね。いきましょう。いただきます。うまいぞ。こんなでかいのに全然歯ごたえが良くて普通に噛み切れてめっちゃうまい。で味もねすごくよろしいですね。さすが黒アワビかもしれない。トコブシとアワビのどこが違うんじゃいみたいなね難癖つけてましたけど、こんだけ味が違ったらそう言ってしまいたくなる気持ちもわかるな。でもねいつも夜光貝食べてるんでね夜光貝で比較しちゃうんですけども、夜光貝よりかなりね上品なお味ですね。夜光貝よりだいぶ柔らかい。夜光貝は貝柱以外の刺身マジで硬いから。はい、そしたら今度はですね肝をきれいにしていきましょう。これエラがありますね。これ多分エラだよな。さて海外の皆様、日本の肝を食べる文化何食ってるんやろあいつって感じになってんのかな。黒アワビもエゾアワビも肝を使っていきます。では肝を潰していきましょう。やばい、マサルうんこ食ってんじゃんとかさみんな思ったりしてる人いるでしょ。確かにうんこが混じってる可能性はある。それは否めない。ただいりことかカタクチイワシのうんこみんな食ってるやん日本人は。カタクチイワシのうんこが食えるということはアワビのうんこも食える。ごめん、今回アワビの体の構造に関してあんまり調べてないからどこがうんこなのか分かりません。あなたのうんこはどこなの。はい、これで肝ペーストの完成ですね。お母さんにもいっぱい食べさせてあげましょう。さっきのうんこのくだりは冗談でですね、だいたい 2,3 日泥抜きさせないと、2,3 日というか数日泥抜きさせないと、ジャリジャリして本当にうんこが入ってて食えないんですよね。あの水槽にあったという、やば、見た目やば、バレンタインデーだ、チョコだ。あの水槽にいたということはですね、数日は泥抜きされてるということなんで信じましょう。アワビはですね巻貝の仲間ですので、ここにねカタツムリの頭みたいな顔があるんですけども、分かりづらいか、これが触覚で、ここにほら口があって、でこの口の中にですね、歯舌っていうものがありまして、歯舌って初めて聞いた人は何やって思うと思うんですけど、歯っていう漢字に舌っていう感じですね。ベロの歯みたいな、はい、ここに歯舌があります。これが硬くて食感が悪いんでね、これを取ります。こちらも歯舌がありますので歯舌を取っていきましょう。もうめんどくさいからこうやって取っちゃっていい。贅沢使いしてしまった。ちょっと残ってる。よし OK。はい、そうしましたらちょっと極厚なんで貝柱を取っていきましょう。貝柱の取り方としてこれが正解なのか知りません。貝柱どんな味なんやろ。食べてみよう。これ食べてみましょう。そういえばアワビの貝柱を味わったことがなかった。無味でいくわ。
ちゃくちゃうまい。お母さん、ちょっとこれマジで醤油なしで全然いける。めちゃくちゃうまくない？美味しい。ツルツルしててちょっと塩味もある。もう味あるよね。ある。醤油なしでいける。めっちゃうまいこれ。夜光貝でもうめっちゃうまいやんって言ってたけどさ、うんさすがにこっちの方が美味しくない？うーん。まあでも人によるか。好きかな。ああ、もう確かにね。はい、それでは切っていきましょう。いや、これ、うわー、めっちゃうまいなこれ、ほんまに。では貝柱を切り取られた無残な姿のアワビちゃんを半分に切りましょう。で、こうですね。包丁が小さい。まあ、ちなみにこちらをですね、肝バター醤油炒め、そしてちっちゃい方2匹をですね、アヒージョにしていこうと思っております。ちょっとこっちも食べてみよう。どんな味なんだろうね。全然値段違いますからね。これがエゾアワビなのか黒アワビなのかわかんないですけど、ちっちゃい方が味濃い、うまい。こんなこと言っていいのかな。めっちゃうまいんだけど。うまっ。はい、というわけで下処理が終わりました。まずはハマグリを茹でていきましょう。そしてここに日本酒、あとは醤油だけ。まあ白だしとかいろいろ入れてもいいでしょうが、4匹もいますからね、多分いい出汁が出るんじゃないでしょうか。着火。あとは完成を待つだけですね。はい、次はアヒージョを作っていきましょう。まず使用するのはですね、マッシュルーム。なんかこいつめっちゃでかかった。うわ、でかい。土がついてる。洗わなきゃいけなさそうだな。とりあえず先っぽがちょっと土がついておりますので切り落としましょう。マッシュルームってさ、こっから出るんだね。この軸埋まってるイメージだった。はい、切れました。さすがに洗うか。いつも何も洗わない俺だけど、さすがにちょっと土はね、ちょっと嫌ですからね。まあ土も焼けば食えますけどね。はい、とりあえず切っていきましょう。どうやって切ろうかな。マッシュルームの丸い形を残したいから丸く切ってマッシュルームって丸く切るとこうなるんですね。こっちのイメージでした。まあ、シンプルにちょっと食べやすいように切ろう。めんどくさいからこれ半分でいいんちゃうかな。これでよしだ。これが一番楽だ。はい、あとはニンニクですね。アワビのアヒージョってさ、聞いたことなくない？とりあえずお店では出てこないよね。もしかして過去動画でやってる可能性あるけど、俺が。じゃあニンニクを潰します。硬いなこのニンニク。はい、潰しました。そしたらここにニンニク、唐辛子、オリーブオイル、ではハマグリは完成してるんでどかしちゃって火を入れていきましょう。ちょっと弱火でね。ニンニクと唐辛子の味を油になじませてから食材を入れていきましょう。はい、それでは今回の具材こちらなんですけども、アワビ自体がですね結構塩味を含んでましたんで、アワビには味をつけずマッシュルームに若干塩をつけておきましょう。まあトマトも別に味あるんで塩いらないでしょう。はい、それではいい感じに仕上がってまいりましたね。ちょっとニンニクに焦げ目がつくぐらいで結構ね、ニンニクのエキスが油に出てることが分かります。あんま焦げさせるとね、焦げの味が出てくるんで、まあこのぐらいがちょうどいいです。ではものすごく跳ねそうですが入れていきましょう。うわ、跳ねそう、怖い。まあ食材に火が入るのをしばらく待っていきましょう。食材の量に対してちょっとオリーブオイルが少なかったかもしれませんね。明らかに少ない。足しましょう。はい、それでは肝バター醤油炒めを作っていきましょう。まずはバター、着火
ではバターが焦げぬうちにこの大量の通常2万5,000円ぐらいで売られてる1万円で売られてた激安の黒アワビを入れていきましょう。これでは全部でっかい黒アワビですね。さてここになんと肝を入れます。多いんじゃない？普段貝の肝とか食えないって言ってますけど、これ食ったらマジで世界変わるから。だからこれ原価1万円だから、お店で出るって言ったら 1.5 かけから2かけはするから2万円の料理です。でも匂いちょっと嗅いでみてよ。匂いがいい匂いよね。苦そうね。いや、それがうまみなんですよ。これがうまいんですよ。もうこれはもうビールと合わせて食うもんやな。お酒も飲まんからね。そうだね。お酒飲まないからね。お酒飲まない人からすればさ、これ最高の酒のつまみよって言われてもさ、だからって思うよね。ああ、そう。ご飯のお供の方が好きかもね。確かにこれはあんまご飯のお供ではないかも。では最後火も入ってきたところで醤油で一回し。あ、辛いかも。辛いやろ。辛くなってしまう。危ねえ、耐えた。うわ、うまそう。めっちゃくちゃいい香りする。はい、というわけで完成しました。南房総市お疲れ様の贅沢飯でございます。よいしょ。いやー、速水さんと共に約、何キロでしょうね。5、600キロの運転、お疲れ様でした。速水さんもう帰っちゃいましたけども。ではまず味が薄いものからね、いただくものですから。まずはお吸い物からですね。うわ、うまそう。うまそう。ちょっと茹ですぎやけどうまいね。美味しい。いい出汁が出てる。これだし何も入れてないからね。醤油だけ。うわ、このスープうまっ。めちゃくちゃうまい。うわー、新年来たって感じするな。これでちょっとご飯食べれるね。食える。ご飯なんか、ハマグリってあんまりさばくシーンがないから美味しいけど、買っても1分とかの動画になるから買わないんだけど、ただ食べたい欲だけでこれは買った。では肝バター醤油炒めでございます。まあ見た目ね、かなり緑なんで、まあ磯臭いのかなとか苦いのかなとか皆さんお思いかもしれませんけども、磯臭さ苦味一切ありません。濃縮された旨味がここにあります。ぜひこのプレゼンを聞いて今まで食べたことないバター醤油炒め食べてみてはいかがでしょうか。半世紀生きてきてサザエとかでも私は内臓は食べたことはないです。魚の皮も嫌いです。いや、もう俺からのプレゼントや。2万5,000円や。これもマサルの親になった運命かね。大変な子供を産んでしまったな。旨味の爆弾です。美味しい。うまくない？美味しい。なんか臭みがさ、少しでもありゃさ、いやーってなるけどないんよ、アワビの肝って。いや、美味しい。ちょっとやっぱ俺料理うまいのかもしれないな。一応料理系 YouTuber だもんな。これこそ米かき込みたいね。熱々のバケットとかにのせてこうやって食べたい。うまっ。何の味だろうなこれ。貝の旨味成分で琥珀酸っていうものが主流なんですけども、その味とは全然違くてフォアグラみたいな味じゃない。よし、じゃあこれを晩ご飯にしてください。ではアヒージョいきましょうか。こっちは安めのちっちゃいアワビですからね。もうアワビなんかマッシュルームなんか分かりづらい。いただきます。味薄っ。アワビの味過信しすぎてたわ。何もつけなくても塩味があるからいけると思ったんだけど全然勝てない。無味だわ。結構塩入れてもいい気がする。A 型の人がなんかもうそんな使い方せんでみたいな言ってきそうですね。じゃあいただきます。うわ、うまいんだけど重大なミスをした。オリーブオイルを大量に入れたせいでアワビの旨味成分がかなり希釈されてしまってちょっとね物足りない味になってますね。オリーブオイルの量はかなり少なめの方がいいですね。逆にマッシュルームにアワビの旨味がいってるわ。
マッシュルームめちゃくちゃうまい。アワビはもうなんか味のないエリンギみたいになってます。あ、マッシュルームうまっ。バチクソうまいじゃんマッシュルーム。アワビは出汁要因になってしまったな。はい、それではごちそうさまでした。やっぱ高いもんはうまいですね。でもやっぱりなかなかこれを飲食店で食べようっていうほどの勇気はなかなか出ないですよね。ぜひ皆さんね、自宅で調理してみてはいかがでしょうか。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは。腹減ったな。そういえばやばい漁師にもらったやつ美味しいのかな。なんだこの噛み応えは。硬さが蒸気を逸している。噛めば噛むほど溢れ出す旨味という名の爆弾が口の中で爆発して止まらねえ。しかもこれで太らないだって。ダイエット中の私でも食べれるの最高すぎる。